食べたい行きたいワン台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だエキゾチックで緑あふれるお芋の形の島フルーツいっぱい優しさいっぱい南の癒しの島見たい食べたい行きたいワン台湾だ見たい食べたい行きたいワン台湾だ魅惑ワクワクグルメパクパクお芋の形の島歴史がいっぱい友達いっぱい一番身近な島夜市温泉エステにスイーツだって楽しめちゃう世界の宝よ。